どうも、なでしこリーグ10年ゴールキーパーをしていたトビーです。清水健太さんとの対談をお送りいたします。第3弾は育成年代の指導で心がけていることについて対談しています。どうぞご覧ください。女子で子供たちに教える、はい、この間キーパー教えてって言われて、はい、女の子教えたんだけど、やっぱりこう大学生ってギャップがすごいでしょ。はい、そこの目線を下げて、で、まあ、俺もユノゴーベルに行って、キッズとか教えたりしてたけど、はいはい、ボールを怖がったりさ、うん、するところとかの恐怖心っていうのはどうやって伝えてる？怖さっていうところは、なんで怖いのかっていうところに、自分は結構、戻るというか、自分が何が怖いかって言ったら、セービングだったら、つき方がわかんないとか、から怖い。うん、高いところから低いところにいきなり落ちるんじゃないかっていうところがあるので、そこの部分をちょっと怖くない要素を省いていく。例えば横で倒れていくよ、横からついていくよとか、うん、そういうところを細かく教えてあげる。もうなんか痛くない要素を減らしていってあげるというか、技術を通して教えてあげるっていうところですかね。それでやっぱり恐怖心は取れる。はい。最初は絶対うまくいかないので、とりあえずやってみて、どんどん聞きますね。どうだったとか、結構質問系にしますね。なるほどね。方がいいよ、ああした方がいいよっていうよりは、どうだったって、一回自分が示すんですけど、うん、それに対して自分はどうだったかなっていうところを引き出すというか。うん、なるほどね。そしたら、なんか、あ、こうしたらいいんだを分かった瞬間に、選手とかって、グッて伸びると思うので、成功体験ね。はい、うん、これだっていうのを自分で見つけさせるというか、あ、こうやったら怖くないんだみたいな、うん、1対1の局面でこうバーってアプローチって振りかぶられた瞬間にこうやって逃げてしまう、でもそれでボール目切っちゃって入っちゃう、毎回近くまで行くんだけど、はい、こうやって逃げて入っちゃう、はい、はい、まあ、怖くないし、もっと間合いが、怖い間合いだから、もっと詰めてごらんっていくんだけど、うん、はい、もう振りかぶられたら近かろうが遠かろうがもう怖い癖がついちゃってて、入れられちゃうみたいなキーパーがいて、うん、で、それに対してこうアプローチしてるんだけど、やっぱもうこう逃げちゃうね。うん、私、ブレイクアウェイとか、ああいう本当に球際なところだったり、ブロッキングもそうですけど、体で止めに行くような時には、ふにゃふにゃのボール、あの100均とかでっていう、うん、あれを使います、最初に。あれで、まず、ボールの怖さ、まず相手が勢いよく来るっていう怖さと、ボールが硬くて、それが同時に2つ怖いものが来るっていうのを1つ軽減させてあげて、で、これって痛くないよねっていう話をして、で、まずは、生き方の部分を学ばせて、その中で柔らかいボールだったら、そこに目がいかないじゃないですか。うん、生き方で自信をつけさせて、次、慣れてきたらボール、じゃあ実際のボールでやってみようか。で、慣れてきたら、じゃあ実際にスピードアップして、トップスピードで入ってくる相手つけるねっていう、徐々に段階を踏んで、うん、ね、はい、怖さが多分3つあるんですよ。技術がわからない、強さ。硬さとかもあるし、で、相手のトップスピードをまず段階踏んでこう増やしていくのが大事かなと思います、うん、ね。そのキーパーに聞いたら、行った時に鼻蹴られて折れたんだって。そこからトラウマになって、はい、顔をこう逃げてしまう、うんうんうん。で、自分のウィークポイントだって分かってるんだけど、はい、もう癖でこうやってやっちゃうと。うん、でもそれで失点してしまうと、フィールドからの信頼がガタ落ちない。うん、はい、何やってんだみたいな。それも自分は分かってる、はい。で、克服がどうしてもできないっていうところで、うん、はい、はい、うん。そういう柔らかいボールとかでっていうのは、ちょっと、うん。振り返ってもいいかもしれないですね。その時、どうなって鼻が折れたのかっていうとか、うん、うまくいってない時って何がどうだったっていうのは結構質問するんですけど、分かんないってなったら、じゃあ手どうだったとか、出るタイミング狙ってたとか、うん、狙い持ててなかったら、来てから、あって言ってからだったら絶対遅れるし、とか、ね、なんかその前に振り返ってあげる、なんかこう、自分で分析させて、あ、これだったからかっていうのを少しずつこの問題を減らしていくというか、うん、っていうのも大事かなと。なるほどね。
ちょっと参考にさせてもらうわ。私も最初の去年からさせてもらってますけど、育成年だけ難しいなって思ってて、自分たちは当たり前にできるものだと思って教えてるけど、言ってることが分かんないとか、言葉の分解とか、段階を踏んでがものすごく大事だなっていうのはすごく感じてて、多分大人とかより育成年代が、はい、あの伝え方とか難しいと思う、はい、あれだね、静香とか突っ込んでいくの大好物だったもんね。え、もう大好きでした。なあ、もうバーチーンって言って相手吹っ飛ばしてたもんね。はい、めっちゃ好きでしたね。でもそういう子だけじゃないじゃないですか。そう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 、だからそこそれぞれの選手の性格だったりプレースタイル見極めて伝え方を分けていかないといけないから、はい、そうですね、それはすごい思います。ありがとうございます。いいえ、またやりましょう。はい、またお願いします。うん、ありがとう。はいはい、いかがだったでしょうか。育成年代では段階を踏んだ指導が大切だと私は思っています。今回の対談を通して育成年代に必要なこと、また育成年代の指導で心がけていることを私は再確認できたと思っています。清水健太さん、ありがとうございました。最後までご視聴ありがとうございました。私のゴールキーパースクール、トビーファーベゴールキーパーアカデミーのホームページを概要欄に貼ってありますので、ぜひご覧ください。ではチャンネル登録といいねよろしくお願いします。